今日の対戦が始まります。セブンゲームマッチ、プレーオフ。はい。はい。今の一時で見ていただきましたが、まず1分がこれ非常に注目なところですね。この土曜日は進むらしさ。はい。
あれだけね、ボールのことが反応する選手。ゲームカード2は内本丸山ペアが追い上げを見せています。ゲームポイントを内本丸山ペアが取りました。ゲームが2オール。さあ、どっこいどっこいの試合になりましたね。経験がした。これでゲームを船水上松が取りまして、ゲームはスリーズ。船水上松ペア。ゲームカウント2、3。はい。
来ましたね。注目です。4番、シオ、前上げ。ですね。村山選手のネットプレーが低いですね。全然外せない。入っています。すごい。素晴らしいプレー。かなりいいスピードですけど、反射することですかね。すごいですよね。反応がとても素晴らしいですね。ニュースの大激戦が続きまして、船水上松山マッチ勝負を受けていただきます。いい日差し、一番最初のエキシビジョンマッチ、ゲームカード4対3で船水上松ペアが勝利を収めました。